にはいってる。それでやり慣れてないですもんね。確かに。たったでいつもやってますもん。30はだってもうおかしいでしょ、普通に30の人って。これかな。多分この人が途中からこうやると多分もう行かなくなっちゃって。後ろの線も決まってるんですか。後ろは決まってない。あ、これだ。やり方がむずい。そのテープの前に手をついて足をテープより先に出したらいいです。そう、僕目標は25。いやもう全然25は超えてほしいです。5秒前3、2、1、スタート。35回行きました。死ぬ行ったね。いや最初のペースで行けば38。いやもうジャンプが大きかった。ジャンプがやっぱラインも越えなあかんっていうのは確かに。すごい。いや強いね。早い。強いね。ちょっと佐藤さんに一回言ってきます。しんどっ。もっとペース上げれますかね。でもいやもう一回やったら多分あれ以上上げようと思ったらラインがね。うん、35です。お、すげえ。すげえ、さすが。ただもう途中からもう足と腕で同時にパンパンになる。いや悪いね。いや全然早い人を見たらこうやってたんで、直接それでやったら腕パンパンにある。いやいや、それきついわ。いや、ありがとうよ。大丈夫。大丈夫です。いや、すごいな。ありがとうございます。いや、全然何でもいいですよ。使ってもらって。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。